おはようございます。つるつる坊主のお時間です。今日はりょうちゃんとマーくんで来た？いいよいいよ、じわーっとこっちに来るがいい。じゃあちょっと手前にじわーっと手で取れるところらへんまで。嘘？あ、いい入っていかせんがいいべ。オッケーオッケー。取れるならもうそこで片足入れて、じゃあここでいい。ここ浅いけん。いいねいいいよ。おー、10分。マグロム。これは来ました。よー、これはでかい。これはでかいぞ。あれちょったけ。4パチ。惜しい。でっかブリッブリ。この魚体見てください。ブリッブリ。これ見て。うわ、久しぶりやね、これブリッブリ。これやば。久しぶりやね。やばい。おめでとう。ありがとうございます。おめでとう。ちょっと待ってね。じゃあちゃんとエラに水を送ってください。あ、これ落ちるとこやった。あ、痛いこいつ。かもやろ。送られたかな。よし、オッケー。大きくなってください。もっと。はーい、どうも。ありがとう。ありがとう。いただきました。でかい。皆さんチャンネル登録よろしくお願いします。